一応ちょっと当初の予定では今頃ゴールド1到達で昇格戦の予定ではあったんですが、思いのほかまあやはり G240fps vs ゴールドシリーズといいでしょう。まだ満を持してるね、あえて言うんであれば。オニアさん、エアコンの設定温度教えてください。エアコンはですね、僕ある程度結構あったかめが好きで、まあ、温暖化、まあ、多少なりとも貢献したら26度ですよ。で強風、これ意外とね気がいい気がする。あんまり下げちゃうと風邪ひくんだよね。適度に汗が飛ぶぐらいの、まあ、扇風機が悪いぐらいですね。